最高議長の特使が参った。上官してもよいかな。え、まだ映ってる。あ、どうやって切るんだ。喜んで。ナブーフー様、完全に法にのっとったものですから。どうも嫌な予感がします。ようこそ特使閣下、 TC-14 がご案内いたします。ご来訪いただき光栄です。こちらへどうぞ。やっぱり嫌な予感がしますよ。不安にとらわれるな、オビワン。今この時に意識を集中させろ。マスターヨーダは未来に意識を向けろと。今をおろそかにしてはならん。行けるコースに集中するのだ。こちらです、特使閣下。まもなく主人が参ります。総督は最高議長の要求にどう応えるでしょう。あの連中は小心者だ。交渉はすぐ終わるだろう。始まればですよね。こんなに待たせるものでしょうか。いや、貿易の些細な揉め事にしてはいささか妙な感じがする。交渉はおしまいですね。強化扉などライトセーバーでたやすく破れる。それか敵を倒して進むかです。どうします、マスター。で知らせなくては。あの船のどれかに忍ぶ。
部のしもべになる。またドロイドが来る前に行こう。ジャジャ、安全な場所はないか。侵略の危機を伝えないと。そうだね、一番安全なのは太田軍がかな。秘密の町さ。案内できるか。うん、こっち急いで。お、水に潜るけど、オッケー。先に言っとくと、軍艦はよそ者好きじゃない。歓迎は期待しないでよ。大丈夫、歓迎されないのには慣れたよ。ユーたち、止まれ。どうも、キャプテンターパレス、ただいま。またか、ジャージャー。ボスのとこに行くぞ。今回はみっちり絞られるだろうな。ひどい。ジャージャー、一体どういうことだ。恥ずかしいんだけど、ミー追放されてたんだ。忘れてた。そういう大事なことは覚えておいてほしかったな。やっぱり若者だ。我々の友人はなぜ追放されたんですか。ジャージャーは不器用でな、ボスのヘイブリバーボン庫を壊したんだ。ミー言ったでしょ、あれは事故だよ。ああ、ジャージャーが虫を食べようとハンドルから手を離したって事故だったな。ドロイド軍はナブーを襲う気です。ミーたち、ナブーのことすかん。知らせねば。ならばボンゴをくれてやろう。ナブーへの一番の近道はこの星のコアを抜けるコースだ。ジャージャー・ビンクスはどうなります。連れて行け。お前がちゃんと操縦できるかの方が心配だ。心配無用、操縦はさせない。ついたよ。ロックされてる。でもミーに任せて。抜けるなんてイカれてるよ。これがバンガ、よければいつでも出発できるよ。導いてくれる。フォース？嘘でしょ。さあ撃て。あジャバ者にはどいてもらおう。撃て、オビワン。
には上がいるものだ。パワーが切れた。落ち着け、このくらい問題ない。何言ってるの、これのどこが問題ないのさ。全速前進だ。兄、だから冗談じゃないって言ったのに。お前の泣き言には励まされるよ、ジャージャン。遊ばれてます。よし、ちょっと困らせてやろう。見つけねば。よし、勝ったな。ダメだ、イスミ。船に連れて行くつもりでしょう。ハンガーに向かっているなら、この間に奪い返す。ハンガーはまだか。なぜ使うのだ。まさか急いでおい。安全か。そのようですが、誰が助けてくれたのでしょう。我々が議長の特使です。至急共和国に連絡せねば。船はありますか。メインハンガーに、こちらへ。ユウたちすごいね。はあ、そろそろです。離れないで。ここでは女王の身が危ない。コルサントに行き、共和国の保護下に置かねば。またドロイドだ。奴らを逃がすな。
捕らえろ。陛下。これが王室専用船です。準備はいいですか？封鎖船です。シールド発生装置、切ろ！コルサントまでパワーが持ちません。ハイパードライブに漏れが。タトゥーインはどうでしょう。辺境の小さな星で連合の手も及んでいません。タトゥーイン、着陸地点も当てはある。パーツを探すならモスエスパ宇宙港が最適でしょう。よかろう。だが町の外に目を引きたくない。ご命令で同行します。この星に興味がおありだと。ユー誰なのさ。パドメです。次女の一人です。関心はしないが、女王がお望みなら。では必要なパーツを扱う店がないか聞いて回ってみよう。わかった。あんたに必要なのは可愛いプロペラ帽子だね。そのみすぼらしいドロイドにかぶせなよ。このチビもちょっとは胸を張って歩けるって。わかった。いや、船の修理なんてさっぱりわからんだ。それよりこの通りをまっすぐ行ってポッドレースに参加してみないか。ハイパードライブの修理なんかよりずっと面白いぞ。船のパーツを探してるんだろう。だと思った。みんなそうなんだ。ワトーの店に行ってみな。町の向こう側にある。タイプ327ヌビアンのパーツは共和国クレジットで2万ある。ここじゃそんなもん役立たずだ。もっと他にないか。かわいい男の子ね。ポッドレーサーを作ってるんだ。ポッドレースとはジェダイ並みの反射神経だ。
明日は分隊部のレースがある。僕にかけなよ。アナキン、賞金があれば余裕でパーツを買えるよ。あの子のフォースは強力だ、間違いない。奴隷でいるには惜しい子です。聞いたぞ、レースで小僧に出資するって。賭けでポッドが手に入ったものでね。その新しいポッドを賭けよう。勝ったらあの親子。ポッドに奴隷二人で釣り合わん。子供だけ。いいだろ。準備が良ければ皆でアリーナに行ってアナキンの出場登録を済ませよう。集中するんだ。考えるな、感じろ、本能に従え。分かった。フォースと共にあれ。暗闇の中ではいくら目がたくさんあっても役に立ちません。
で待ち伏せしている模様。知らんが、小僧が勝つと知ってたな。パーツをメインハンガーへ。迎えに行くまでに少年を解放しておけ。ママ、見てよこの大金。これで夢が叶うわね、兄。荷造りを、時間がない。この子はジェダイに。そうです。私の居場所はここ。お別れの時なのね。いつかママを自由にする。約束するよ。あのアナキン様、私を仕上げていただくというわけには。完成できなくてごめんよ、スリーピーよ。じゃあね。え、そんな。アナキン、タトゥーインを立つぞ。船に戻ろう。僕も一緒に宇宙船に乗れるってことだよね。まあマスターオビワンに置いてかれなければね。ミー嫌われてるから。それはどうかな、ジャージャー。いいやつだと思われてるさ。ムイムイ、オビワンは文句ばかりのジェダイだよ。私は協力できないが、他の解決策があるはずだ。必ずな。別の惑星に行くんだ。では体を休めるためにも。アナキン、セリ。ああ、ゴーバフィッシュだ。ああ、行け。ああ、エリコを命じろ。謎のフード男との戦いがなければ、今頃はもうコルサントだったでしょうね。そうだな。
だがあの男、シス教だった気がしてならない。驚いた。パルパティーン議員自らお出迎えとは。すぐにナブーの状況を知らせましょう。ようやく民を救えます。ようこそ陛下、マスタージェダイ。ご無事なお姿を拝見できて何よりです。通信が途絶えたので最悪の事態も頭をよぎりましたぞ。ナブーの状況をぜひお聞かせください。ああ陛下、よろしければ一緒に元老院に出席しこの問題を話し合いませんか。バローラム最高議長はナブーの事態に対処するため特別議会を招集しました。正直に申し上げて議長に実権はありません。侵略に対して元老院が手を打つかどうか、より強い力を持つ最高議長の再選を陛下がお求めになるのが一番です。力を持って正義をもたらせる人物を。来ました。この船で議事堂に向かいます。私は他の用事がありますので先に失礼します。準備ができましたらオフィスにおいでください。話し合いを進めましょう。では後ほど。私らは個人のドロイドタクシーサービスで、予約もドライバーも必要です。いらっしゃいましたな。会議を始めてよろしいですか。ウッディニ。ウッディニ。早急に通商連合を止めなければなりません。静粛に、静粛に。銀河共和国の議員の皆さん、バローラム議長を不信任とし選挙の実施を要求します。静粛に、静粛に。私はナブーに戻ります。お待ちを陛下、ここの方が安全です。アナキンを私のパダワンに。今はそれどころではない。女王とナブーへ行き、シスの謎を解け。この子の未来はよく見えない。陛下、ボスナスは本当に手を貸してくれると思いますか。他に道はありません。信念を持って説得すれば。ボスのこと知らないでしょ。ファンバみたいに頭が固いんだ。励みになるよ、ジャージャ。どこに行きましょう。うむつきま、地場所をくつろぎよう。新たなヒントが追加されました。
信を告げています。はい、もう分かりましたね。どこに行ったのかな。もぬけの殻だな。まだボスナスがいるといいんだ。鉄拳室に行ってみよう。誰もいません。連れ去られたのでしょうか。もしくは脱出したか。あ、そうか。隠れてるんだよ。軍艦困った時は聖地に行く。機械たちには見つからない。ついてきて。に入るには秘密の鍵がいるんだ。確かこの辺りにあるはずなんだけど。ほら、あった。あ、でも壊れてる。直してくれたら兄たちも聖地に入れるよ。頭を使えってことだな。ボスナスはきっとこっちだよ。私が阿弥陀羅女王です。いいえ、私が阿弥陀羅女王です。私が阿弥陀羅女王です。いいえ、私が阿弥陀羅女王。ドブラクイクーニー阿弥陀羅。おていに。阿弥陀羅女王です。私が。どうかお許しください。護身のために必要だったのです。今動かなければ、すべて失われます。力をお貸しください。兄たち、友達になれそうだ。宮殿に向かいましょう。司令船を攻撃し、総督と対決しなくては。軍艦の助けがあっても、もし総督を取り逃がしたら、またドロイド軍を率いて戻ってきますよ、陛下。だからこそシード宮殿を一刻も早く取り返すのです。僕はどうするの。手伝わせてよ。君の仕事は死なないように隠れていることだ。そんな仕事ある。何、隠れろ、早く。安全だ。総督は玉座の間にいるはずです。おい、ありゃ俺の船だぞ。お任せください。迂回しましょう。
防御だ。訓練を思い出せ、オビワン。逃げる。敵が来ました。攻撃を開始する。ドロイドです。こちらをからかったな。行くぞ。逃がすわけにはいかん。ジャンプルプラ、私の足では無理だな。別の方向から近づこう。
かなり危険なバリアだ。気をつけろ。壊れてる。ならば手動で開けよう。落ち着けパドワンよ。乗り越えられぬ障害ではない。セーバーを構えろ。戦闘再開だ。少年を鍛えてくれ。はい、マスター。つまらぬ反乱ごっこも終わりですな、陛下。そなたの占領こそ終わりです。あっちもいい。おとりだ。さあ総督、話し合いと参りましょう。
自分の船を使えよ。軍艦の戦士たちは、ミーたちの役目を果たす時だ。ミーたちは戦士、立派な軍隊があるんだ。じゃあじゃあ将軍、出陣と参ろう。いざ戦場へ。さあジャージャー、ミーたちも合流しよう。よし、行き先は分かってる。ついてこい。ヤーホー、こっちに来て手伝ってくれ。全員いるか、急いで準備せれば。キャプテン、精一杯急いではいるんだが、ブーマの数が足りないみたいなんだ。ジャージャー、ワゴンの積み込みを手伝おう。ブーマを探すんだ。オッケー、ミーに任せといて。これはジャージャーがもらうよ。キラキラね。このでかいの動かせないと思ってた。あのブーマを回収。全部見つかった。よくやってくれた。さあ、戦闘の準備ができたぞ。これでよし。さて、ゆっくり休むかな。ジャージャー、戦いを始めるぞ。決戦の時だ。
シールド展開。もう少しだ。でっかいカタパルトだ。やっほー、2位は天才。戦うんだ。
下がってたまるか。意外と難しい。諦めるな、ジャージャー将軍。何か手を考える。手を挙げろ。降参、降参する。アルツ、オートパイロットを切って。やった、アルツ。見て、ほら、あそこ。冷戦を破壊したんだ。見ろ、みんな壊れた。
ご当選おめでとう、議長殿。共に共和国に平和と繁栄をもたらしましょう。僕はどうなるの？評議会が修行を許してくれた。はっ、間違いない。謎の戦士はシスです。ならば二人いるはず、マスターと弟子が。